皆さんこんにちは。今回は空割りした CPU の CPU 台に直接水をかける冷却方法について紹介します。あると聞くと思ったことがありまして、CPU を空割りしたら大概 CPU 台に液体金属を塗るじゃないですか。高熱伝導率の液体金属を塗ることで CPU 台とヒートスプレッダの間の熱伝導を良くして、結果的に CPU 冷却を強化するみたいな目的で行われるあの作業。ただ液体金属は電気をよく通してしまうので、まずいところにこぼすと短絡など故障しかねないあの作業。なんでそんな液体金属を精密機器の中でも特に精密そうな CPU の、さらに心臓部っぽい CPU 台に塗っても大丈夫なんでしょ？もしかして CPU 台って絶縁処理されてる？じゃあ水とか、冷媒を直接かけられる？そんなことを思ったので空割りした CPU を配管部品と接続できるように改造して、直接水冷したり、また水を使うならということで、最近まで製作していた自作 CPU クーラーみたいに水の送変加熱輸送を使えるように、CPU も含めて配管を低圧化、CPU 台で直接水を沸騰させたりしてみました。今回からそんな CPU 台に直接水をかけて水冷したり沸騰させたりする冷却方法について紹介していきます。初回となる今回は、CPU 台に直接水をかける冷却の狙いと実際の構造、そして直接水冷した際の様子と冷却性能について、話の順序としては逆になりますが、動画終盤にこの製作を実施するまでの経緯について話します。ではまず、CPU 台に直接水をかける冷却の狙いについてです。狙いとしては通常なら CPU 冷却を構成する要素であるヒートスプレッダや CPU グリスなどの熱媒体、さらに CPU クーラー側の金属ブロックも省略できるので、熱伝導要素の簡素化、大直以上に熱伝導の要素を減らしたら熱移動の効率化というか、もっと CPU を冷やせないかなみたいな考えです。この考えは以前製作した輸直 CPU クーラーと同じ、特に今回紹介する直接水冷は輸直の続きですね。ただ以前の油と違い今回は冷媒として比較的高性能な水を使うので、油よりは冷えるでしょう。まあ以前と変わらず、熱交換できる表面積が CPU 台サイズまで激減するという強烈なデメリットは残ったままなんですが、水なら最近まで扱っていた、沸騰や凝縮といったヒートパイプみたいな送変加熱伝達が使えます。送変化は冷媒の温度変化を使った熱移動よりも高効率という話があるので、もしかすると送変加熱伝達を使える水なら CPU 台を直接冷やす方法も成立するかも。そんな期待を持って今回の製作を行っています。まあ冷却的な狙いとは別に、CPU に直接水をかけると壊れそうという当たり前な心配もありましたが、構造を工夫すれば CPU へのダメージを減らせそうとか、この製作用に新たに CPU を準備できたとか、もろもろ目処を立てられたので、今回、損傷や故障も起きるかもしれないと思いつつ、CPU 台に直接水をかける冷却を試しました。構造としては以前の輸直とほとんど同じで、CPU に樹脂板をシリコンシーリング剤で接着して気密できるようにしています。ただ今回は水を扱うのでリスクを減らすために、また低圧化も行うので大気圧による荷重を抑えるために、さらに沸騰による損傷などの影響を減らすという目的で、水がかかる部分を限定した構造も試しました。CPU 台に直接シーリング剤を塗って樹脂板を接着した構造と、輸直と同じく基板に接着した構造、2パターンです。今回はこれらの構造を、安全、攻め、と区別しています。冷やせる部分は限定的だけど水による影響範囲も少ない安全と、影響範囲は広いけど基板も一緒に冷やせる攻め。今回はこの2パターンを試しました。これ以外の構造は共通です。CPU に直接つけた樹脂板にさらに樹脂板を貼り付けて、この板に作っておいたネジ穴を利用して市販の水枕部品に接続したり、自作 CPU クーラーでも使っていたパーツに接続したりしました。もともと水枕部品の寸法を元に自作 CPU クーラーのパーツを作っていたので、その自作パーツと同じように樹脂板を設計したら、自動的に水枕部品も利用できました。共通の設計にしててよかった。あとは水枕部品からよくある水冷システムを組んだり、はたまた自作パーツから沸騰冷却用の構成、さらにヒートパイプの特徴である送変加熱輸送と水冷を混ぜたような低圧水冷、噴流と呼んだ製作の構成を組んだりしています。自作 CPU クーラーの沸騰やら低圧水冷やらの構造については次回以降に話します。
まあ以前紹介した内容と被っているので、どの程度細かく説明するかはまだ決めていませんが、それはそうと今回は試した中で比較的にシンプルな冷却方法、直接水冷を紹介していきます。先ほども話したように水枕部品を流用して、そこに PC 水冷用の配管部品を接続します。で、あとはカスタム水冷の構成になるようにポンプやラジエーターを淡々と組んでいっただけです。ポンプはフリーズモッド社製の流量多めのポンプを使いました。値段の割に高性能なポンプで、これにリザーブタンクも付けています。ラジエーターは240ミリサイズの格安品を2つ、系列配管というのでしょうか、ラジエーターの前で冷媒の流れを分岐させて、それぞれラジエーター内を流れ出た後にリザーブタンクの前で合流という配管にしました。水冷パーツの構成や配管の組み方には様々な考え方があると思うのですが、私はラジエータという冷媒循環にとって流れの抵抗になるパーツは分散するというか、並列に配置して冷媒の流速低下を抑制、できるだけ速い流速を維持して冷媒の対流熱伝達を活発にしてほしいという考えで組みました。まあそういう話は水冷主体の話題なのでそこそこにして、本題は CPU の方です。水枕の部品を通して CPU 台が見えます。普通なら金属ブロックの銅だったりメッキされた表面が見えるんですが、こんな状態の水冷システムに冷媒の水を注入しました。今回製作した CPU 周りの構造から水漏れは見当たりませんね。まあこれで水漏れしているようだと配管内の低圧化とか難しくなっちゃうんで、ここは何事もなくできてほしいところですが、ひとまず問題なく作れたようで一安心です。当然のことかもしれませんが、輸直の時より冷媒循環は早いというのか、強そうな感じがします。やっぱり油と水の粘度の違いですかね。水冷パーツの構成や配管が違うので一概には比べられないのですが、スムーズに流れています。では、水漏れせず CPU 台に水をかけ続けられる水冷システムが作れたところで次の段階、PC が起動するかどうかです。まだ比較的安全な構造ですし、液体金属で大丈夫なんだから水でも、とは思うのですが、いざ通電となると緊張してきます。そうドキドキしながら、PC 起動です。マザーボードについている LED が点灯、点滅し始めて。OS 起動、できちゃいました。壊れていませんね。CPU 台に直接水をかけても壊れることなく動いてくれました。実験的にというのか、一時的に動かす分には直接冷媒をかける方法でも大丈夫ということなんでしょうか。それに以前の輸直とは異なり、今回は普通に OS 起動までできました。その点は進歩したような。まあ以前とは異なる CPU を使っているので条件が違うんですけど。いずれにせよこれでヒートスプレッダや CPU グリス、金属ブロックも省略した CPU 台に直接水冷する状態で、その冷却性能を計測できる状況を作れました。果たしてこの冷却方法によって CPU 冷却はどうなっているのか、見ていきましょう。肝心の冷却性能についてです。まずはアイドル状態。OS 起動後しばらく放置して、CPU の動作が落ち着いた頃に CPU パッケージ温度を見てみると、28°C ほどでした。室温は 27°C ほどなので問題ない。いや結構冷えてますね。PC ケースの有無とか周囲の送風状況とか様々要因はありますが、私がこれまでにやってきた制作の経験からすると、冷やせなかった自作 CPU クーラーでのアイドル時だと30度台ってこともよくありましたから、28°C という数字は期待が持てます。水冷なら CPU 台ほどの表面積でも冷却できる。より詳しく見るために比較的高負荷な動作でも見ていきましょう。シネベンチ R20 を使ってベンチマーク開始です。まあ高負荷動作といっても使っている CPU が i3-6100 なので CPU 消費電力も 27W というほど高負荷って感じですが、 CPU 温度の方は上昇しまして60度後半をうろついています。60度台なら別段熱くはありませんが、消費電力 27W、 室温 27度くらいで CPU 温度が60度くらいまで上がってしまうのは思うところはありますが、ベンチマーク終了まで見届けます。ベンチマークは無事終了、完走できました。i3-6100 だったこともあってか結構時間がかかりましたが、特に冷却が崩壊することなく安定して冷やせていたようです。ただ数値で見てみると、CPU 温度の最大値は70度、消費電力最大値は 28W、
やっぱり消費電力の割に温度上昇しすぎな気がします。そこで比較で CPU グリスに MX4、CPU クーラーとしてリテールクーラーを使った構成で同じようにベンチマークを行うと、CPU 温度55度、消費電力 27W、直接水冷はリテールクーラーによる冷却よりも劣っていたようです。この後構造を安全から攻めに変えて再度動作確認を行いましたが、結果は大きく変わらず、結果としては CPU 台を直接水冷するという方法は、冷却的に悪いと分かりました。やはり熱交換が活発そうな場所が CPU 台くらいというのは厳しかったみたいです。てか冷媒が水でも厳しかったということは、以前の輸直とか相当無謀だったんですね。この小さな表面だけでも十分に熱交換ができるようにするには今の水冷よりもより強力な、効率的な熱交換手段が必要なんでしょう。じゃあ、ヒートパイプで使われるような総変化だとどうなんでしょうね。ということで次回は総変化の一種、沸騰を CPU 台で直接起こす冷却方法を試します。冷媒は相変わらず水ですが、簡単に沸騰、また凝縮など総変化ができるように配管内を低圧化、低沸点化させます。CPU 台にとっては低圧化に伴う荷重や沸騰による衝撃など過酷さが増すことになりますが、水冷のような冷媒の温度変化を利用した熱交換よりも効率的と言われる総変化が、CPU 台を直接冷やすというこの冷却方法に合うのか、また沸騰の他にもこれまでに製作した、総変化熱輸送と水冷を混ぜたような低圧水冷や噴流と呼んだ冷却方法だとどうなるのか、そんな内容を話す予定です。ひとまず今回紹介する製作と動作確認については以上です。以降は話を飛ばしていた CPU 台に直接水をかけるという冷却方法を実施するまでの経緯について話します。当初 CPU 台に直接水をかけようなんて考えは毛頭ありませんでした。やっぱり水と精密機器、壊れるという直感があったんでしょうね。だから初めて CPU 台に直接冷媒をかけるという製作も比較的マシそうな、絶縁性が高い油から始めたんだと思います。輸直の製作当時は他の冷媒候補としてエタノールなど何種類か考えていましたが、それらは高圧で使うとか可燃性や毒性があるとか、個人で入手や廃棄が問題なくできるか微妙とか、いろいろ懸念があったので検討から外しました。そうなるとちょうどいい、扱いやすい冷媒がないなぁとなりまして、直接冷媒という冷却方法は輸直止まりになっていました。ですが動画冒頭で話したように液体金属の下りを思いつき、そこから検討を始めています。ただ最初から実施すると決断したわけではなく、検討からです。どうしても直感的に壊れる、というところが引っかかりました。なので検討では、どういう影響があって壊れるのか、というところから考え始めています。考えてみるとやはりというか懸念点がいくつかありました。まあ検討とは別に参考情報がないかと調べてみたらすでに似たような動画があるとも分かったのですが、それでも不安が消えず、そこで考えても分からないからリスクを減らす方向にしようとなって、安全、攻め、といった構造を考え、使用する CPU もこの直接水をかける製作用に準備することにしました。そんなこんなでやっと、最悪 CPU が損傷、故障するまでは備えて直接水をかける冷却方法を試そうと決断できました。実際はより悪い状況として、CPU 故障の影響が他の PC パーツに波及なんてこともちらつきましたが、試したい、どうなるか気になる、そんな好奇心がやっと勝りました。そんな流れで今回の直接水をかける冷却方法を実施しています。結果として今回紹介したように直接水冷をしても壊れませんでしたが、次回以降は CPU も含めて配管を低圧化したり直に沸騰させたりと、CPU にとってはより過酷な環境になっていきます。なんなら安全といって CPU 台自体に塗りたくったシーリング剤の後始末とかもありますし、果たして CPU は最後まで無事でいられるのか、そして直接水をかける冷却方法は有効なのか、そんな話を次回以降は話したいと思います。今回の紹介は以上です。次回以降もこんな謎制作をやっていきますが、またご視聴いただけると幸いです。ではではここまでのご視聴ありがとうございました。さようなら。